財務省は3ヶ月に一度、資本金1000万円以上の企業を対象に景気判断などを尋ね、法人企業景気予測調査として発表しています。それによりますと、今月までの3ヶ月間の景気の現状について、良くなっていると答えた企業の割合から悪くなっていると答えた企業の割合を差し引いた指数は、東北地方ではプラス 0.3 と、前回3ヶ月前の調査を 5.7 ポイント上回りました。東北地方で景気の現状判断がプラスになった